当たりじゃ当たりです当たりですやったねー、いきなりいきなりなのよ出たんでこれは大変だよやったこれやったまだ分からんけどおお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 ちょっとこの僕が座ってる台はちょっと最初当たっただけでちょっとねおうおうまだ分からんけどおおおおおおた赤木ジェシーちゃんが出ちゃうかこれ出てないよ行きますねあこれは熱いいやこれ熱いって7点してるやばい出た出た出た赤木ちゃん連打おばあちゃん連打おばあちゃん連打おばあちゃん頑張ってやってあげたおばあちゃんにあれろあらだいぶ熱かったっすけど ね、 今やねちょっと熱くなる瞬間でしたねおばあちゃんの連打のとこなあの長押しでも全然いけるから、うん、あそうなんや、うん、疲れるからああ長押しでええよ連打言うから今お互いに2連チャン止まりですからねまだはいまだまだ分からないまだ分からへんいや本当ですねちょっともうすぐ当てたいな当てたい、はい、なんかこの赤木さんの方の台の色今なんかちょっとちょっとマスカットみたいになってるじゃないですか、はいはい、僕この色ちょっと好きっすねなんじゃそらちょっとなんかこれ今時短中っていう色なんですよあ、そうなんですかはい、個電サポがついてる時のなんかチューペットのようにも見えるし、まあ、確かに美味しそうっちゃ美味しそうですね美味しそうやけども曲げたら光る棒の感じもあるあれなんかねちょっとあこれお祭りのねなんかこの色好きっすわ僕俺もその色の時あったでほんとにありますよ25回ぐらい僕のね席的に赤木さんの画面がめっちゃ見えんのよいや普通に多分それ俺がでかすぎんねんて赤木さんが細すぎていや、 やっぱりこう独特な発想ですよね、アキラさんいや、そうですね。もうパチンコ以外の話やったら何でもええねやっていう色の話とかをすんねやっていう、はい、全然それでもいけますアキラはこの仕事でパあの色と収納の話してるんで。でもこの KP1 でその 収納だったりとかそういうお話をね、こうどっちかというとアズさんの方がしっかりしてまあパチンコはね、はいはいっていうイメージだったんですよ、はい、で私この前、はい、タイムキーパーさんの漫才を見させていただいて他にもドーナツピーナさんだったりそうですね来てくださってました時になんかアキラさんがすごいハキハキとなんかしっかりと、まあまあ、はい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 、ね一番笑い取ってたんですよ本当にこれ引き目なしではいはいはいもうすごく上手なあの漫才で私なんか終わった後にこうすごい爆笑の中で、はい、なぜかわかんないけど涙が出てきて、どういう感情なんだろうこれお母さんやな母なるドレミが母なるドレミじゃないいや本当になんかその初めの方とかだと私一人で行ったんで大声出して笑ったらこう目立って恥ずかしいなと思って笑いたくてもこう我慢してたんですけど、はい、もう大声で笑えるぐらいの笑い恥ずかしくないぐらいの感動しました私パチンコの時は色や収納や言ってるクソガキが漫才になったら喋りよるやんけとか一言も噛まずにいやすごい底力見ましたいやその息子の生活発表会見てるんじゃないですか僕らも仕事でやってるんですいやでもすごいかっこよかったです本当にいや嬉しいっすよかったなアキラめっちゃ嬉しい出そ今日そうやなでも今日だって出した方がかっこいいってなるはずや優勝やもん確かにね、 ねなんかせこいなアキラそれ俺も一緒に隣でいっぱい突っ込んでたのにいやもう安定のうまさですよ ありがとうございますもう安定はしてんねん安定じゃダメやねん海は安定でんねんけど笑いは安定じゃダメやねん進化ね革新的なことをしていかん進化していかんと何ダメだこの人ちょっと嫌なこと言うでもこう MC の方が、はい、なんか今日は誰に会いに来たんですかみたいな、はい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 、ドーナツピーナツの人とか、はい、もうあげたいけどすごい恥ずかしくて意外と私小心者なんだなと思って全部にこういやだってあの日ねはい、あの袖でねあの、はい、みんな集まるじゃないですかあの芸人が始まる時っていうか、うん、こうみんな出番 MC がさんが喋ってる時、はい、その時にあのドナピさんと豪快さんとみんなでドレミさん来てるドレミさん来てるってなってさんがどこにおるどこにおるってしかもその前ちょうど KP1 の収録でしたもんね、はい、あそうなんですねあの後ですねそうそうそう、はいはいはい、坊主
マと戦ってる時ですよ、ね、はいはいはい、よかったですね、メラちゃんがいなくてドレミさんが来てるってなった日のメラちゃん、はい、あのとんでもないかかり方ですね多分異常な変なボケしかしなくなるんでね、汗だくなっちゃうから汗だくなっちゃうと思うんでねほんまに好きなんやメラちゃん、いやメラちゃんの漫才も見たいんですけどね、本当にすごいっすよ、ね、面白いっすよね、いろいろやってますからね、歌全員見たい、その KP1 に出ていただいた方の全員見たいんですけど、やっぱりこう、なんか KP1 のライブ打ちたいぐらい、いやほんまっすよユニットで、ね、確かに、ユニットでね、ドレミさんゲストで来てください、いやほんまや、いやでもファンの方が誰ってなるじゃん、ドレミさんはさ MC で、あ、確かに、ほんまや、で実況解説を務めさせていただきます、そうそう、で今のそうっすね、今のボケは信頼度 60% のどんなあんまりね面白くはないんですけど、えそのお客お客さんってその何が興味ある人が来るんですか？それのお客さん。でもコーナーではあの、はい、各々のオリジナルパチンコ台をプレゼンしようっていうことで、めっちゃいいっすよ。それお前さっき俺喫煙所でアキラにやっててんけどな。はい、これ俺プライベートでようやってんねん。ああそうなんすか。そう。いやわかりますそれは。で楽しいんですよね。聞いてるだけで楽しかった。何の台なんですかそれは。いや一応 CR 松井明っていう台を作ってる、はい、松井明、はい、松井明を作ってて、確かに楽しそう。で明があの全然探偵の知識ないのに探偵するっていうパチンコで何やそのパチンコで犯人はあなたですかあなたですかあなたですかって全員に違いますって言われるジャクリーチなえ激アツ、激アツはどんなになるんですか。激アツはあのお前のカットインがあんねん。そうそうそう。あずちさんカットイン。あずちカットインがあって、はい、そのクソをどうしたらいいんだって言ったら、はい、なんかフライドチキン食べながら、はい、何か落ちてますよって。めっちゃめっちゃデブのモブやん。そう。凶器が出てくるんですね。そう証拠品出てくる。でもいいですね。あずちさんの大食いリーチとか、はい、食べきれたらとか。いやだいたい大食いリーチ寒いでしょ基本。だいたいね。確かにあの明日のジョーで、はい、俺が金入れてんのに、はい、マンモス西がうどん食って外れた時腹立ったわ。お前がうどん食うから俺の金なくなってんねん。マンモス西なんやねん。絶対僕マンモス西みたいになるやん。本当に出さないと何ぼ喋っても何も使えないというこの。なるほど。シビアですね。シビアです。当てないと。あれ、赤、あ、安土の方ちょっと熱いっすよ。あ、マジですか。リーチ後に前兆が来ましたよ。88リーチで、はい、外れて前兆。このパターンは正直僕実践上 100% で当たってます。え、マジっすか。この後何来るか。シャチや、シャチや、ほんまや。これ多分当たりますよ。僕のプライベートでは。あ、これ。あ、来た。なになになに。え、木村ワンズさん、かっこよすぎますわ、今の。当たったらね。逆に外したらお前すごいよ。止まれ止まれ、やばい。いやでもやっぱり師匠ですね。やっぱこう展開がね、はい、僕は実戦であれは外したことなかったんで。そんなこと言うね。ちゃんとした信頼度は知らないですけど僕でもそういうのってありますよね、はい、こうパーセンテージだけじゃなくて実戦上自分は絶対この組み合わせ当たるみたいな。 あ残り1時間になります。ちょっとやばい、やばいって、やばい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 。俺うどかな。そうですね、ちょっとこう選手交代しますか。タックチャンスもないですし、ちょっとアキラ行くか。本当に当てないやばいから、はい、前回はあたちが当ててくれたんで今回は僕が当てます。マジ頼む。じゃあ僕も赤木変わろうか。頼むわ、当ててくれ。オッケー。おお、赤木さんの方に。やばいやばい、ビッグマイク。ブルブルチェンジ魚群来ましたね。これは赤木ボタン押してみて。ボタン押してボタン連打してみて。炎目とかなれば。いや、ありますよ、ありますよ。これ来るやろ。わー、当たった。すげー、イエーイ。やっぱりこう海の面白いとこですね。おもろい。今もう僕に変わろうとしてたとこですよ。すげー、そんな見たかったな。エビエビ。もう赤木ちょっと検索で。バスバス。素晴らしいや。かっこえ。いやビッグバイブ気持ちいい。いやー、気抜いた時に。じゃあアキラ交代で。あ、僕ら交代で。うぅー、え、なになに。いよいよ一回転で。うぅー、イエーイ、イエーイ。いいな。はい、走りますよ。はい、5です。イエーイ。さあ、僕は交代したのでた、こっからかましたいと思います。はい、行きます。赤木さん、よろしくお願いします。あれ、ちょ、うっさいな、隣の子。ちょっといきなりうっさいのがね、登場します。はい、ちなみに、椅子は安土の熱が残っております。あら、ダメな熱なんじゃないの。行きます。でも、この熱を吸収して、うん、
さらにあったかい海に僕が連れて行きたいと思います。じゃあお魚さん弱っちゃうんじゃないの。あったかくなったらでも お魚さんは多分暑さに強いので大丈夫です。強いですかね。さっきのボタンを押してたらはい、また10回ね、チャンス場所変われるから。はい、今クリスタルリーチや。またリーチになるよ、赤木が。赤木さんエグいって、やばい。これ珊瑚礁リーチですね。これボタン赤毛押してみたら子供になったりするんですよ。はい、さんが2人アトランティスにします。海に関してはもう木村さんの方が。いやいや、そうなんですか。僕はソラシです。いや、ドレミファソラシソラシ君です。ソラシ君、親友のソラシ君です。ソラシです。今日はもう海の時はソラシでやらせてもらってます。ファソラは今日休み。ファソラ休み。はい、休みです。そうなんです。こんなんでも本当当たるよ、全然。これもう過ぎちゃったら、いやいや、ギュッて戻ったり、ギュッて戻ったり、そのまま通過すると全開で。海もちょっと僕、打ちますわ、これから。本当に、海を知らないでパチンコ語れない。お、ちょっとずれてきましたね。いいよ、リーチだ。全ての、もう源みたいな感じ、ね、そうですね。赤木さん、冷静や、むっちゃ。いや、ずっとこのテンションや、赤木さんって。いけいけ。かっこいい。いいね、リーチかかってるよ、いいよ。これこれの後は何ですか。あ、すいません、これあれですよね、へそ2個あるんですね、これ。へそ、へそ2個ないよ。え、じゃあびっくり人間の話ですか。何ですか。じゃあ、奥行きにトンネルがあって、そのトンネルからインしてくれるんじゃないですか、これ。あ、そういうパターンもあります。あ、ステージの作りがね。ほとんどのパチンコそれあるで。あ、そうなんや。いや、今までのパチンコなかったよ、俺らの打ってきた。あるで。あった。でも確かに海のそのステージ、そんな奥行きあったんやっていうぐらい球行くときあるから。それはあんねんけど。奥行き深めっすね。すんごい深いやんって言ってあんねんけど。でもさすがそういうところに気づくってことは、やっぱ筐体とか収納に。確かにそうですね。本当にものづくりの人の目線や。この赤木さん抜けましたね。アキラなんですか。アキラさん失敗。おお、魚群、魚群、魚群出てるよ。魚群出てる。魚群頑張れ、願え、願え、アキラ、願え、アキラ。ああ、戻れ、戻れ。歯がゆいな。今のは痛いね。さりげなく魚群出てましたね。やっぱ流れ的な感じしますね。でも今、アキラが魚群外してくれたんで、はい、右から左へ魚群流れたでしょ。お、ほんまや。だからこれまた一周して赤木のところに魚群来ます。うわ、これ全部が海なんや。海流や。全部そうですね。はい、海流です。今日のホールは海なんや。はい、そうです。うわ、繋がってるんで。でもアキラはね、それこそ釣りがね、好きなんです。そうですよ。あ、だからちょっとアキラもうちょっとこう釣りやと思って、うち。あ、なるほどな。そう、魚を想像するやろ、お前釣りの時。想像する、想像する、海の中で。そこまで想像して打ったらいいね。オッケーオッケー。あ、プッシュや、なんや。これ想像してんじゃん、今。想像しろよ。オッケー、タコね、タコね、タコはめっちゃそこにおるよ、タコはめっちゃそこにおる。いいね。お前タコ釣ったことないタコ難しいね、タコ難しいね。 YouTube でしか見たことないね。見たことない。さあ、時短抜けたんですけど、どうしますか、木村さん。あ、赤木、じゃあちょっと交代しましょうか。うん、赤木さん楽しかったですか。いや、楽しかった。嘘って、ほんまに。でも当たってますからね。2回当たったから。ほんまに楽しい。そう、俺2回当たったやろ。でも、まあ、赤木さんが楽しそうな時1回も見たことないな。いやいや、でも見えへんね、俺の楽しい。それは私も聞いたことありました。どういう時が楽しいですかっていうのね。それでなんて答えてもらったのか忘れちゃったんですけど。忘れちゃった。赤木さん、何がやってる時一番楽しいですか。何、す、いや、寝る前。で、赤木さんあれでしょ、うん、コンビニの買い物をするときに、いつも手巻き寿司とか、うん、はい、スティックはい、はい、チーズケーキとか、うんうん、もうとにかく長細いものを買い張るんですよ。持ちやすいやつね。あ、持ちやすいやつ、持ちやすいやつがやっぱり。確かに、あの時はちょっと楽しそうですけどね、長細いもの持ってる時は。すごい見てますね。長細い、なんかセブ入れで、うん、その初めてなんか細巻きみたいなの出た時、はいはい、の一番最初に買った赤木さんですよね。日本だよね、細巻きを。第一人者、第一人者、最初の消費者。あんな細長いもん、あんな細、なかなかないからな。買わなしゃあないですもんね、あんな細長いの。細長好きなんですね。細長好きなんですよ。でも多分、あ、あ、アキラなんか来ました。アキラさん、U タイムまで30回で U タイム。あ、結構ハマっ
ってたんですね。だいぶハマってましたね、僕。そうですね、280。めっちゃハマってるやん、もう情けな。ほな、僕らこのままいけば勝利近づいてるということですけど。いや、アキラ、この U タイムで、うん、めちゃくちゃ出したら勝てる。なるほど。レンチャンレンチャンで。そうですね、ここで減らさなければ、減らさずにいれば。それこそ、もし僕らタイムキーパーがジャニーさんに会った時に、はいはい、You time って絶対言われるやん、俺ら。はいはい、まあまあ、ジャニーさんはな、うん、だからなんか熱い気するけどな。何言ってんの、そういった意味で。何を言ってんの、そういった意味では。そういった意味では。そういった意味ではね。あ、こんばんは。あ、これ熱いんじゃない。降りてきましたね。おお、ビッグバイブか。来ましたね、こっから何になるか。これ7で当たったら、変わりましたね。7で当たったらめっちゃいいですか。7で当たったら時短が多くつきます。そうっすよね。そうっすよね。いけいけいけ、分かりましたよ。いけ、止まれ、やばい、止まれ、来た、ありがとう、アキラ、オッケー。Uタイムに入る前にしっかり当たりました。うわ、2回ずつ、素晴らしい、ラッキー。これどうする、右打ち、そのままでいいです、そのままでいいよ、さっきと同じ感じでいいです。これどうなるんですか。ここから10回チャンスよ。チャンスになります。 19.5 分の1で大当たりが引けます。なのでリーチになれば、いや頑張れアキラ。こいつトレジャーモードで打っとるから見てなくても音でリーチわかんねん。さあ1回目のリーチ、さあ当てろ、頑張れ。トレジャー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 、どうだ、トレジャートレジャートレジャー、いけいけ、止まれ、あー、 おいダブル転敗しましたね。おい、来た、さあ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 、7で来て、おマリーちゃん来た、来た、さっきこれで当たりましたもんね。はい、あるんちゃう、取って、お取って取って、よしよしよし、これでラスト、はい、ラストです。もう初心者やからさ、アキラにちょっとヒント教えてあげるわ。はい、ああやってマリンちゃんが外した時、ごめんねとか言う時あんねん。はい、いいよって言ってあげなあかんだよ、あれ。ほんまに、ほんまや、うん、許してあげな、あれ許してあげな、やっぱ確かにね、あの許してあげないと次出にくくなるから、ね、そう、出にくくなっちゃうから。なるほど、会いにくくなるっていうか、そっか、そう、次に出にくくなるから、ね、ここできつく言ったらかわいそうなんだ、かわいそう、かわいそう、はい、てかアキラお前チューペット柄やんけ。ほんまチューペットや。でも画面で見るチューペットの方がチューペットやな。確かにこっちから見る方がチューペットですね。そうやね、実際売ってるとな、やっぱ近すぎて見えないよね。うんうん、うわあ、すげえ。気づけないことも。いい言葉や。いい言葉よな。まあミスチルの歌詞みたいな言ってた。離れてから気づくよな。うわあ、切ねえ。切ないのよ、パチンコって。いや、どうでしたか、今までこうやって、はい、今決勝になったんですけど、振り返ってみて。いやでもその本当に楽しいですね、こういう仕事。本当ですか、やっぱり。僕、うん、初めてこういう自分の趣味を思いっきりできる仕事が、あー、なるほど、出会えて、もう本当に毎回楽しみ。毎回スケジュールあるときにいつあんねやろ。いや、だっていつもそのね、リツイートでもめちゃくちゃ面白かったですって書いてくださいますね。で、本当にこう、なんて言うんだろう、はじめこう解説役って打たないっていうことがあんまりなかったので、解説をするって言ってもその詳しくない部分もあったりしながら、特に一番初めだったじゃないですか。あ、そうですね。で、どう絡めばいいのかもわからない中で、どんどん回を増すごとに自分の中でこう芸人さんと仲良くなってきて、だんだんツッコミも入れれるようになったりして、すごく勉強になったし、ミヤッキーさんいたじゃないですか。で、そのミヤッキーさんっていう、こう自分の中でいじれる人っていうのができてから、だんだんそれ、まあメラちゃんでもそうだし、あ、この人にこう言えるっていうのができてから、すごくこう良くなってきました。確かにね。いや、いいっすね、なんかすごいな、いじり慣れてない人でもいじらせるミヤッキーがすごいな。すごいっすね、やっぱ。残り30分になります。やばいやばいやばい、30分あれは海はもう爆発します。やべえぞ、爆発させてほしいです。え、どうですか、いや、どうのお二人はこう振り返ってみて。はいはいはい、いや、でもほんまになんか気づいたら打ってて目が覚めたら打ってるみたいな、みたいな。もう気づいたら仕事終わってて、気づいたら買ってて、何にも覚えてないやん。気づいたらお給料入っててみたいな。記憶にないってことですか。いや違う違う、ほんまになんていうんですか、そう、仕事、はい、仕事じゃないみたいに、ほんまに。なるほど、ね、楽しい。え、じゃあまたもしこういう機会があるならやりたいって思う。いや、もちろんです。ほんまですか。ほんまですか、それ。あきらさんはどうでしたか。いや、僕も楽しくて、それこそ、はい、
行きしのバスが楽しいのもあったんですけど、はいはい、着いてからもずっと楽しくて、で帰りのバスも楽しくて、で帰ってからもなんか名残で、なんかずっと楽しかったんですよ、この仕事に。小学生の日記みたいな話を言うな、お前。だから、バスなんや、楽しい。そうして、だから僕楽しかったっすね。絵日記やん。絵日記の文章読んでるやん。でも、それこそ僕、バチンコ普段やらないじゃないですか、ね、バチンコ自体を。その中で、こうやっていろんな台、ルパン、次元とか出会って、はい、ルパンと次元、一緒の台や。別の台、次元と出会って、コードギャラスとか、ね、我に従えとか初めて言われたし、ちゃんと覚えてますね。人生で我に従えって言われたのが、あれが初めてやったんで。そういう経験もできて、で今日は海潜らせてもらって、海潜らせてもらった。いやすごい発想。なんかちょっとその今まで自分からやったら経験できてないことが経験もできてるんで、もうやっぱ大人になっても出会いはいっぱいあるねんなって。いやそうですね。本当にこうどこでそういう出会いがあるかわからないし、当たりもいつ当たるかわからないし。そう。そんな人生を。いや本当にパチンコって人生。人生ですよ。こうやって球がいろんな方向行って。インなんか愛想に入る子もいれば、そう確かにいろんな球の運命がありますから ね。ほんまにそう。でへそ入っても当たり取ること取らへんと取る。そうやね。可愛いね。分かってきてる、アキラさんが。ただのパチンコのこと説明しただけやん。違う、人生や。人生、これ人生売ってんね今。人生とか言ったもん勝ちやってほな。いやそれをこうそれに気づいた時にもっともっと大好きになるんですよ。ああ確かに。本当に。え、じゃあドレミさんもこれ人生やと思ってやった。いやだからいろんなこと教えてくれたって思ってそうそうそう、あまあまあまあそうかもしれんけども、で打ってて、あ、人生だなって思いました。そうですね、本当に。でも決勝戦こそ、うん、こういう戦い方、渋い戦い、はい、いや派手なん見せたいよ。大好き、止め打ち止め打ち、大好き大好き。俺は海が大好き。焦り出してる、焦り出してる、木村さんが。え、なんで赤木さん今ちっちゃい子で止め打ち止め打ちって言ったの。止め打ちで球をね、止め打ちで勝ったからあ、そういうことですね。最後の最後まで技術で、はい、来ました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 、このレインボー、あ、お前当たった、トップス当たったー、え、当たった、うわー、すごい、大好きって言ったからよ、大好きって言ったからよ、ほんまや、大好き大好き、大当たり来ました、大好き大当たりや、見た、大好き、スーパー大好き、スーパー大好き、大好き、大好き、いやこれは大きいぞ。さあ、アグネスのサイン出ない、ここでサインが出たら保留例なんですけど、アグネスのサイン、ここでしか見られへんねんから。グミより好き、グミより好き、お前グミが一番好きやのに。グミより好き、ほらお前一番好きやんけ、いいよ、ダブルで今今海が一番、マリンちゃん、マリンちゃんや、大好きだよ、大好きだよ、いいよ、このまま止まっちゃおう、おいで、いけ、うわー、オッケー、俺もショックだよ、難しいですね、優しいな、じゃあ時短頑張ろうね。さあ時短40回の間に早速お行こうね、いいよ、アキラがグミが好きって言ったときに頭の中でグミ物語というのが流れました。あ、そんなギャグもね、はい、流れちゃった。これはいつかギャグにしようと思います。それ打ちますわ、多分粒グミサイズやったら玉になるんで。はい、でもそういう、までグミにそういうことから始まりますからね。あ、そうなんですね、前兆来てます、前兆来てますね、これはガセがないんで、あと1回転です、時短は。お、3回続きました、これはラストです、時短、お流れて、うわー、行列来た、これが綺麗なパターンですね、はい、確かにこれが海への愛、かっこいい、今の流れて熊の宮、熊の宮、これは魚群プラス熊の宮なんで、いけ、おー、すごい、走ったよ、え、なに、なに、1位、タコや、しかもキスある、わー、うまい、うますぎましたね、今のは、ね、時短ラストです、海のここの部分を担当してるこの子、あ、クジラッキーですね、クジラッキー、海のこの部分を担当してくれてありがとう。あ、いろんなことに感謝、感謝ね、大活躍しますからね、子供が感謝することによって感謝の気持ち、うん、お、リーチ撫でましたね、めっちゃ撫でてるところをアップしてくれてるわ、アキラ指先を恥ずかしい、多分クジラッキーの方が恥ずかしいわ。ごめんな、クジラッキー、ドアップ、おいで、いいよいいよ、いきなりバラエティ的な感じなんですけれども、はい、ラスト早引きしたチームに3000ポイント、えー、えー、
むちゃくちゃやん、絶対それが不利やん、何それ。ごめんなさいね、このね、タックチャンスもないと言いながら急にバラエティー要素、いけアキラ、いけ、やばい、取り入れて、これマジで引いたもん勝ち。やっぱこう熱くなる瞬間がないと、 V ゴールや、 V ゴール。今ちょうど3000発差があるぐらいなんですよ。はいはい、なんでそういうことか、はい、3000ポイント取ってもどうなるか分かんないですけど、なるほど、なるほどね。いろんな敵がいましたね、振り返ってみると。確かに。タクロウさんはどなたと戦って勝ってきたんですか。タクロウさんは一番初めはメラちゃんと、はい、山下ギャンブルゴリラさん、はいはいはい、あ、そっか、すごいコンビなんですね。チーム、そうだ、お休みされてたんですね、ベイアンさんが。ほんでその次はドナピさん、そう、ドナピさん、はい、で、最後に倒したのがタイムキーパー。いや、まだや、わかっこいい、もう倒してる、かっこいいってお前のこと言われとんねん。今のセリフかっこよかったね、さらっと言えたやろ、はい、確かにかっこよかった、さらっと。僕やったらニヤニヤして言っちゃう。そうやね、さらっと言うやん。でもこのまま行くと倒したって言ってもこうまく打てたっていうか、そのそうですよ、あの勝手に僕らが倒れただけになりますから。なるほど、いやね、それはね、倒すならちゃんと倒してください。だからやっぱ一番勝った感じがしたらやっぱり、いや、前の一億さんの時のあれですね、あれすごかったな、倒した感じがしてましたね、先輩を。アキラ、そこ見せてくれ。そうやな、おーっと、いきなりなってるやん、急に来た、大好き大好き、ちょっと待って、もう、ええ、ということで、したすごい、大好き大好き、3000ポイント入りましたよ、大好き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 、3000ポイント差でしょ、いやいや、この人隣。この間にでもあの、ね、当たってれば、ね、ポイントは入らないですけど、これで、まあ、出した方が安全ですよね。そうですね、なるほどね、アキラ頑張れマジで。これおそらくアキラさんの大当たり消化で終わるんじゃないですか。そうですね、はい、その間に木村さんに引いていただければ、僕が引けばね、アキラこれ連チャンしとかないとちょっと危うい。せんな、僕も引けば3000差を埋めれると。マジでナイスアキラ、すごい、いやー、いやーやばいよ、びっくりした、よかった、今の気持ちええわ、もうブルルルシコーン、急に来ましたね、吸引吸引エグいっすね、なんで3000ポイントが入るか、さあ来い、さあ来い、ありがとう、くじボーイ、くじボーイ、ありがとう、くじ、なんでしたっけ、くじラッキー、くじラッキー、くじラッキー、くじボーイってアキラは言って、くじボーイって言ったんですか、アキラ、くじボーイ、くじボーイ、あの、赤木さんはくじボーイって、どっちを間違えた、全員違うよ、全員違う、クジラッキーです、チューペット、このくらい、あ、タッチャンス、タッチャンスはめちゃめちゃ熱いですよ、こんなんも絶対当たるわ、どうしたらいい、回数、これタッチしてねえの時にタッチすれば、もうこれは期待、あ、期待大、期待大大大です、タッチしてね、ちゃんと頑張れ、タッチ、オッケー、マジで、ええ、これ外すやつに優勝させへんで、え、なんで外れ、いや、あよかったよかった、見せるね、さすがにアキラ見せるね、びっくりした、プレイヤー、え、なんかもう、いやでもこれね、通常で出たら大当たりなんですけど、はい、めちゃめちゃ熱いだけで絶対ではなかったんで、ああ、だからほんまにありえたんですね、ちょっとびっくりしましたね、さすがにですもんね、長かったですね、今でも、いやー、ちょっとびっくりしたけど、ナイスアキラ、よかった、歌ってるやんか、覚えてる、3連チャン無理か、いやー、3連チャン行ってこれ、3連チャン行ってほしい、まだまだ逆転の目はある、うわー、ここから時短、はい、まだ時短があります、時短、ここからチューペット、そう、チューペットゾーン、チューペットタイム、うん、頑張れ、おいで、頑張れ、頑張れ、頑張れ、おいで、いいよ、上手だよ、何やねこの、お、でも、いい手になりましたね、タッチ、魚群が出ればわからない、あ、ブルブル、ブルブルチェンジだ、魚群、あの、グラミが魚群に変わってくれましたね、ブルブルチェンジで、これは熱いですよ、頑張れ、おいやー、素晴らしい、これはでかい、これは、あ、出た、アグレス、アグレス、アグレス、大好きって気持ちいけるやん、ええー、な、大好きって気持ちいけるやん、向こうから大好きが帰ってきた、めっちゃいいやん、最後の最後で、ラムや、初めて見た、綺麗、ラムちゃん綺麗、いいな、どうですか赤木さん、アグレスラム、いや素晴らしい、これが見たかってん、うわ若い、う
うわすごいやんか。あの頃や、あの頃知らんやろ。あの頃や大好き、あマジでいいわそれが見たかったんや。いやすごい。マグネスの歌ではないですけど。ないか。さあここで実戦終了となります。ああいやこれはマグネス見れたけど、最後にマグネスを見て実戦終了となります。あなるほど。いやこれはちょっとね、当たりそうですね、この保留で。決勝戦結果を発表いたします。どっち。よっしゃ。KP1 グランプリ、はい、見事優勝したのは、タイムキーパーのお二人。タイムキーパー素晴らしい。よっしゃ、よっしゃ、まあまあ、よく頑張った、おめでとうございます。やったー、最後の最後の3000ポイントです。3000ポイントという新しく入った謎ルールがあれか。それだけ異議申し立ててもいいですか何ですかあの急な何の前触れもないルールは当たったら、このタイミングでさっき当たったら3000ポイントっていうルールで僕ら買ったんですけど、うん、完全定まのルールでやった場合、うん、僕たちは973玉負けてます。何やねんそれわけわからんルールで負けるかな。ただあのルール言われた時にアキラが当てたから、まあ、確かに、だからやっぱこう盛り上がる瞬間がちょっと少なかったので、そこでやっぱりね、まあ、確かにね、作ってくれたアキラさんの、よかった、いやありがとうございます。ラムを見せてくれたから最後の最後、まあ、正直そう、ラムに3000発俺払えるもん。そうですね、ラムですラムが3000発分という。そう、ほんま松井には感謝。いやいやいや、ありがとう、うん、大好きって言っててよかったです、皆さん。優勝は、はい、松井明です。松井明、おめでとう。ありがとうございます。無理やって、さすが松井。いやでもすごかったですね、最後に決めるところが、はい、決勝戦振り返ってみてどうですかね。まずは白狼のお二人が、はい、まあ、気づいたらパチンコを打っていて、はい、気づいたらこの白いテーブルに座っていて、はい、気づいたら終わっていました、はい、ドラクエのキャラぐらいそれしか言わない毎回そこで喋るやつさあ木村さんどうですか。いやでも本当に、最後はまあこういうちょっと悔しい結果でとかなりましたけど、パチンコ結局みんなで打つのも楽しいし、なんか番組でこう競うのも楽しいし、うん、より一層パチンコのこと大好きになれたんで、はい、本当にいい番組出させてもらえたらと思ってます。ありがとうございます、うん、素晴らしい、ありがとうございます、はい、じゃあそして優勝したタイムキーパーのお二人、やっぱアキラさん最後にしますか。そうですね、うん、じゃあアツチさん。いやタイムキーパーとしての、はい、芸人生活初めての優勝がこの優勝でございます。ああそうか、冠やもこれ良かったな、はい、初めての王冠、うん、めちゃくちゃ嬉しい。いや正直パチンコに関しては本当に全然知らない状態からこの試合に臨ませてもらって、はい、いろんなパチンコに出会っていろんな仲いい先輩と戦って、はい、ちょっとすいません。あちらどうしてあもうやめましょう、最後泣くのやめようって決めたじゃないですか。ごめんなさい、関係はちょっとじゃあこの言葉で最後この大会をちょっと表すにはこの言葉やなっていうのがあるんで、はい、ちょっとそんなに言っていいですか、はい、ありましたありましたありやした、はい、ありがとうございましたの、ありやした版です。ありがとうございましたを僕に言ったありやした。バイト上がるとき、はい、すみません、優勝を取り消してくださいいいのもったいなでもね、いつか僕もグミ物語を本当に一緒に作っていきたいと思うんで、作らんとよ、作ろうな、はい、この子もお願いします。はい、優勝者はタイムキーパーのお二人でした、はい、やった、ありがとうございました、おめでとう、よっしゃ、ドルミさんもずっとありがとう、ありがとうございました、ありがとうございました。皆様、またどこかでお会いしましょう、はい、さよなら、ナンバのパチンコ屋とか俺らおるで普通に